られ花火師にとって小回りの花火は1年をかけて情熱を持って制作し挑戦する集大成の場と思っております。ここ大曲には花火業者4社ございます。協議会ではそれぞれが競い合い、まさに技を磨くというふうなライバル関係でありますが、いざ大曲の花火ということで共同で事業を取り組む場面もたくさんあります。そういう意味では協力して我々その大曲だけでなくて日本の花火を発信するということも一生懸命進めて行っております。花火は火薬でできていますね。火薬は人を殺めることもできる。それが戦争だと思うんですね。一方この花火は、人を喜ばせたりそれから幸せにしたりそういうふうなことができる。いわゆる平和の象徴が私は花火だと思います。でこの世の中が平和であり続けられるために私たちはこの花火に思いを込めて花火を打ち続けていきたいと思っております。花火っていうのは一期一会であって二度と同じ環境 でそして同じ花火っていうのを見ることができないんですよね。でそういった中で我々はその数秒一期一会のその数秒のために何年何十年と時間をかけて花火を作っていっているわけです。自分に納得できる花火ができるまで作り続けていくのが花火道を極める者の宿命なのかなと思っています。